はい、株式会社ベターオプションズ代表取締役の宮中大輔と申します。本日は、ベターオプションズ、土曜セミナーということで、第1回を行わせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。本日のテーマは、日本におけるコロナ禍とメンタルヘルスというテーマで、お届けさせていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。はい、まずはじめにですね、コロナ禍におけるですね、メンタルヘルスについて、見ていきたいと思います。コロナ禍のですね、現状なんですけれども、現在、2021年2月20日時点ではですね、首都圏を中心に緊急事態宣言が発令中という状況でございます。で、感染者数はですね、やはり1月以降ですね、減少傾向にあるんですけれども、重症者数というのはですね、依然として高止まりしておりまして、医療機関のですね、逼迫状況というのは、依然、状況として厳しいものがあるというふうに考えられます。こういった状況の中でですね、今、コロナがですね、コロナウイルスの感染の拡大が、日本のメンタルヘルスにどういう影響を及ぼしているのかというのをこれから見ていきたいと思うんですけれども、まずはじめに、見ていきたいのはですね、厚生労働省が、昨年9月に、実施をした、こちらの、調査になります。新型コロナウイルス感染症にかかる、メンタルヘルスに関する調査ということで、インターネット形式で、一般の方々、15歳以上の方を対象に、実施をされておりまして、1万人ほどの回答が得られております。で、この調査では、ですね、昨年9月時点の、状況について、お答えいただいたというのと、実はそこから振り返って4月、6月時点と7月、8月時点のですね、状況についてもですね、回答をもらっておりまして、その複数時点でですね、どう、感じていたのかというのをですね、比較する調査になっております。で、まずはじめにですね、その不安、何に対して不安を感じてましたかというですね、聞き方をした、調査結果はこちらになります。これはお示ししておりますのはですね、2月から3月時点と、8月から9月と、調査実施時点について、この2時点でですね、不安を感じている対象をですね、選択した結果をですね、選んでいただいた結果になります。で、これを見ますと、やはり一番多いのがですね、自分や家族の感染への不安ということで、6割以上になっていると。コロナの初期の段階の2月、3月と、8月、9月の、両時点においてですね、6割以上の方が、自分や家族の不安、感染への不安をですね、感じているという結果になっております。で、それからですね、特徴的なのは、この、生活用品などの不足への不安といったところで、これはですね、2月、3月がですね、3割程度ですね、不安に感じている人が多かったのが、8月、9月時点になると、もうかなり、少ないですね、10%程度になっているという、ところがですね、特徴かなと思います。これはご承知のように、春先はですね、トイレットペーパーや、マスクが不足していたという状況がありますので、そういったマスクやトイレットペーパーのへのですね、不安がですね、大きかった時期と、収まった時期の、結果と言えると思います。それからですね、これはちょっと残念な結果なんですけれども、この差別や偏見に対する不安といったところはですね、実は、2月、3月よりもですね、半年ほど経過してですね、8月、9月の方がちょっと高くなっているという結果になっております。で、同様にですね、この不安、何に対して不安を感じているのかというのはですね、今度は、男女別に見たのがですね、こちらになります。時期はもう8月、9月の時点に限定して、男女別の結果をお示ししております。で、これを見ますと、特徴的なのが、一番上のですね、自分や家族の感染の不安というところが、男性に比べて女性の方がかなり、感じると、不安を感じると回答した方がですね、多いということがですね、非常に特徴的かなと思います。で、これをさらにですね、今度は、年代と掛け合わせて見ていきたいと思うんですけれども、男性で、年代別にですね、この不安の対象を見たのがこちらのグラフになります。これで見ますと、一番上のですね、自分や家族の感染の不安といったところが、実は年代によってかなり、差があるということが分かります。実は、男性のですね、15歳から19歳、10代の方というのはですね、4割以下ですね、方がですね、不安を感じているというふうに答えているのに対して、男性で70歳以上の方はですね、7割近い方がこう不安に感じているということで、
年代がですね、高くなりにつれて、自分や家族の感染へのですね、不安がですね、高くなっているというのがですね、非常に特徴的な結果かなと思います。それから、自分や家族の勉強や進学に関する不安といったところはですね、これはやはり、学業が一番関係があるですね、男性であればこの15歳から19歳の、ちょうど、高校生、大学生あたりがですね、一番不安に感じている方がですね、多いという結果になっております。はい。で、次に女性でですね、同じように年代別に見た結果がこちらになります。で、こちらはですね、特徴的なのは、やはり男性に比べると女性の方が、軒並みですね、不安のこの回答者が大きいんですけれども、特にこの自分や家族の感染の不安といったところはですね、この年齢に伴って、年齢が上がるにつれてですね、感染に感じている方がですね、増えるという傾向がありますと。ただ、ちょっと男性よりもですね、女性の方が、その年代による差が少なくなっておりまして、10代の方ですね、女性の10代の方が5割を切っているぐらいなんですけれども、20代以降ですね、もう6割超えていて、30代以降はですね、もう7割とか、あるいは7割を超えているところもあるように、割とある程度年齢が、20歳とか30歳を超えるとですね、同じように不安を感じているという結果になっています。なので、女性の場合は男性に比べて、年齢による不安、感染への不安ですね、自分や家族への感染不安の程度というのが、年齢による差がですね、10代を除けば比較的男性に比べれば少ないと言えるかなと思います。それから自分や家族の勉強や進学に関する不安、これは男性の場合と同じくですね、女性の場合も15歳から19歳という高校生、大学生ぐらいの年代はですね、突出して高いという、これ納得できる結果かなと思います。はい。でですね、今度は8月、9月時点のですね、不安の対象を就業形態別に見たのがこちらのグラフになります。で、これもですね、結果を見ていきますと、自分や家族の感染の不安が、これ最も高いのは、この、専業主婦、夫の場合もあるんですけども、この専業主婦の方がですね、最も、不安に感じていることが高いという結果となっています。現状、専業主婦の方は女性の方が多いと思いますので、先ほどの、年代別、女性、性別、男女別で見たときの結果とですね、多分この就業形態別の結果が、リンクしている結果と言えるかなと思います。同様に自分や家族の勉強や進学に関する不安といったところはですね、やはり学生の方が圧倒的に不安に感じている方がですね、多いという結果になっております。でここまでが厚生労働省によるですね、調査の結果なんですけれども、ここから、実際に研究者によるですね、研究結果の方を見ていきたいと思います。まず、コロナ禍によってですね、日本の、一般集団というか、やや広い集団に対して、メンタルヘルスどういう影響を及ぼしたのかというのを調べたのが、こちらの研究になります。一番上のですね、深瀬さんらによるですね、2021年、今年出たですね、研究結果になります。これは特定警戒都道府県という、東京都などですね、首都圏とか、あと福岡県など、比較的大都市で感染状況がですね、厳しかったこの地域ですね、ここに住んでいる方で、20歳から69歳の方に対して、昨年のですね、2020年7月に調査をした結果になります。でこの調査、他の調査もそうなんですけれども、PHQ-9 という、9項目で、メンタルヘルスの状況を聞く調査票を使っております。この調査票、点数が高いほどメンタルヘルスの状況が悪いという調査票でございまして、この PHQ-9 の点数で10点を超えた人の割合を調査しております。でこの特定警戒都道府県の居住者ですね、昨年7月時点の調査では PHQ-910 点入りの方が 18.35% という結果が得られています。で実はこの 18.35% というのがですね、どういう数字かというと、この、コロナ前のですね、2018年に、これは日本の一般集団に対してですね、行われた、調査なんですけれども、この、調査ではですね、2013年10月に、行われているんですけれども、これを見るとですね、8% であったという結果になっています。つまりこれはどういうことかというと、コロナ前に比べると、コロナの、最中ですね、
コロナ真っ最中の7月の、この PHQ-9 の点数が、10点以上の方がですね、倍近く、割合で言うと倍近くなっていたというのが、こちらの結果になります。で、これ参考までに最後にお示ししているのが、これがチョイさんらによるですね、これ、香港で同じようにですね、コロナの時期に調べた、結果で、これは18歳以上のですね、一般集団に対して、実施した調査なんですけれども、これで見ると、PHQ-9 が10点以上の方が19.80% という、日本より1% 程度ですね、1.5% ぐらい高い割合になっています。ですので、基本的に日本に少なくとも日本においてはコロナ前に比べて、この特定経過都道府県で住んでいる方ですね、メンタルヘルスというのは悪化していたという可能性が、高いということが、こちらから分かると思います。で続いてですね、今度はですね、別のですね、K6 という、これは6項目で精神的健康度を聞く調査票を使った結果をお示ししたいと思います。でこの K6 という調査票も点数が高いほど、精神的健康が悪いと、メンタルヘルスが悪いという結果でございまして、これで5点以上というですね、点数になった人の割合を示したのがですね、こちらのグラフになります。で、これで見ますと、実はこれ、この調査結果ではですね、大体3年おきぐらいにですね、一般集団でこの K6、5点以上の方の割合をですね、調べているんですけれども、2010年から2019年までですね、見ていくと、大体20% 後半ぐらいのですね、方が K6、5点以上に該当する結果になっています。で、2020年ですね、コロナの時期に調べたらどうなったかというと、この値がですね、K6、5点以上の方が 48% という割合になっていて、倍近く該当する結果になっております。で、この数字だけ見ると非常にコロナでですね、かなりメンタルヘルスがですね、悪い人が一般集団において増えているという可能性を示唆する結果となっております。で、今度はですね、先ほどまではこの一般集団でメンタルヘルスがどうなっていたのかという結果なんですけれども、より対象者を絞ってですね、例えば、フルタイムの労働者に対してどうだったのかというのを見たのが、こちらの研究でございます。一番上のこの佐々木さんらによるですね、今年出た研究成果なんですけれども、フルタイム労働者を対象に、昨年2020年3月、5月、8月のですね、3時点で調査をした結果になります。でこの調査結果から分かったことは、2020年3月から8月の2時点を比べると、学歴の低い方、教育歴16年未満、なので、4年生大学卒業未満のですね、学歴の方の方が、4年生大学卒業以上の方に比べると、心理的ストレス反応の悪化がですね、大きかったという結果が出ております。で、同様に次の2つ目、これも同じですね、佐々木さんらによる研究結果なんですけれども、これもフルタイムの労働者を対象にした結果で、これは2020年3月と5月の2時点で調べている結果なんですけれども、この研究ではですね、医療職と非医療職を比較してまして、医療職は非医療職に比べると、心理的ストレス反応とコロナ不安の悪化が大きかったという結果になっています。これもやはり、この3月、5月というのは、コロナ初期で、まだまだそのコロナに対するですね、調査対応方針とかですね、そういったところがまだはっきり確立していなかった時期ですので、そういったところもあってですね、かなりウイルスとの戦いという意味で、ストレスや不安が大きかったのではないかなということが思われる結果となっています。で、最後、菊池さんらによるですね、2020年発表の結果なんですけど、これは関東地方7都道府県の居住者を対象に、2020年2月と4月の2時点で行われた結果になります。で、この結果ではですね、呼吸器疾患のある人と、低年収が低い方の精神的健康度の悪化が大きかったという結果が得られております。なので、労働者に限ってみた場合とかですね、あるいは、関東地方に住んでいる方に限ってみた場合と、対象をですね、限定した場合もですね、やはりメンタルヘルスの悪化があるんですけれども、そこにはですね、実は、学歴とか職業とか、あるいは、自分の、持病ですね、持病とか疾患があるなしとかですね、あるいは年収といった、社会的な地位とか職種
健康状態によってですね、かなり悪化の具合がですね、違っているという結果がですね、出ているということが特徴かなと思います。はい。で、ここでもう一つ参考にですね、これまでは割と労働者とか一般集団というですね、大人を対象にした研究結果だったんですけれども、大学生で例えばどうだったのかというのをですね、見てみたのが、こちらの結果になります。これは布施さんらによる研究結果なんですけれども、茨城大学のですね、1年生、大学1年生に対して、2020年5月に先ほどの K6 によるスクリーニングを実施したという結果になっています。で回答率は 71.8% ということです。で、このですね、スクリーニングで K6 が5点以上の方が、学生がですね、18.4% という結果になっています。で先ほどお示ししましたように、この 18.4% という割合はですね、一般集団から比べても、かなり低いですね、健康度が、精神的な健康度が高い、メンタルヘルスが良いという数字になっています。で、この、数字が得られた理由として、この論文の中ではですね、自宅にですね、大学が閉鎖されて、もうオンラインで授業になっていますので、自宅、地元でですね、家族と一緒に過ごしているということが、メンタルヘルスの悪化を防いだのではないか、あるいは、大学等もですね、さまざまな取り組みをして、学生を孤立させないようなですね、いろんな支援をしていたということですので、そういった大学側のさまざまな取り組みの影響がですね、あったと。その結果、メンタルヘルスの悪化が防がれていたのではないかということを、考察をしております。はい。で、続いてですね、ここからはですね、ちょっとニュースなどで話題になりましたけれども、自殺について、考えてみたいと思います。実は自殺についてはですね、警察庁が、月ごとにですね、この自殺者数というのをですね、集計して、公表しております。で、それをですね、統計を私の方で取ってきまして、2018年、19年、20年で、月ごとの自殺者数をですね、グラフにしたのがこちらになります。で、このグラフで見ますとですね、非常に特徴的なのが、基本的に、ちょっと1月、2月がですね、自殺者数が少ないですけれども、それ以外の月ではあまり2019年、18年見てもそんなに大きなですね、トレンドがないんですけれども、2020年に関しては非常に特異的なこの自殺者数のですね、トレンドの動きをしているということがわかると思います。このちょうど3月、4月、6月とかですね、かなり初期のですね、第1波の頃に、いろいろ、学校が閉鎖されたりとかですね、緊急事態宣言で、銀座とかですね、いろんな場所に人がもう全くいないと、いわゆるステイホームをしてた時期にですね、自殺者数っていうのはかなり減ってるということが分かると思います。でその後ですね、一旦、1回目の緊急事態宣言が解除された夏以降ですね、自殺者数というのが上がってきていて、特に9月、10月といったこの秋口ぐらいにですね、かなり自殺者数がですね、例年よりもですね、増えたというですね、ある意味逆に減った分がですね、リバウンドしたんじゃないかと思うぐらいのですね、この増加になっています。このように、2020年はですね、コロナの影響が大きいと思うんですけれども、自殺数についても特異的な動きをしているということが特徴となっています。はい。でですね、ここの、特異的なですね、自殺者数の動きに関して、経済学的にアプローチした研究が、今年になって、公表されています。田中さんと岡本さんによる、研究ですね。ネイチャー・ヒューマン・ビヘイビアに、掲載された論文なんですけれども、この論文ではですね、2016年11月から2020年11月のその月次のですね、自殺者とかですね、いろんなデータをですね、地方自治体単位で集めてきて、それを基本的には地方自治体単位で分析を、かけています。かなりですね、論文読みますと、かなり精緻にですね、いろんな、コロナ以外のですね、影響とかもですね、考慮して、この、コロナのですね、感染拡大の時期の、自殺者の動きからですね、自殺率がどういうふうに変化していったのかというのをですね、統計学的に、計量経済学的手法を使って、推計した研究になります。で、この研究結果によればですね、ここにありますように、第1波の2月から6月の時期はですね、自殺率がやはり下がっていたということが推計されております。
でその後の、第2波、7月から10月の間にですね、自殺率が確かにこう上がっていて、ただこの、自殺率の上がり方をですね、いろんなこう属性別に見ていくと、女性と、20歳未満という、この2つの属性で切ったときに、自殺率の上昇がですね、特にこう大きかったというですね、可能性が示唆される結果となっています。はい。で、本セミナーのまとめになります。3つまとめを書かせていただきました。まず1点目ですが、やはり、いろんなですね、一般集団の、PHQ-9 とか、K6 という、調査票を使ったですね、結果で明らかになりましたように、新型コロナウイルス感染拡大により、日本のですね、やはり一般集団においてもメンタルヘルスが悪化した可能性がありますと。ただし、性別とか年齢によってですね、かなり悪化の程度が異なる可能性があるというのが、今回の新型コロナウイルス感染拡大によるメンタルヘルスの影響の特徴と言えるのではないかなと思います。で特に、低学歴、低収入、医療従事者等ですね、やはり特定の属性を持つ方のメンタルヘルスの悪化がですね、大きかった可能性があるということです。あの一般集団でも悪化はしてるんですけども、やはり特にですね、特定の属性の方については、メンタルヘルスの悪化がですね、大きかった可能性があるというのは、これも特徴と言えると思います。で、最後はですね、自殺の、統計の結果から見ましても、第1波の時期にですね、自殺率が下がってるんですけれども、その後第2波で自殺率が上がっていて、で上がり方もですね、女性20歳未満という特定の属性の方でですね、自殺率がこう大きかったという可能性が示唆されております。ということでですね、この、最後のところは、弊社というか私の考えなんですけれども、やはりその新型コロナウイルス感染拡大によるですね、メンタルヘルスの影響っていうのは、えっと、一般に広くですね、影響している部分もあるんですけども、特に強く影響している、属性があるので、そういったリスクの高いですね、属性集団を、特定して、そこにこう集中的にこうフォローしていくような、メンタルヘルス対策が、必要ではないかなというふうに考えております。はい、ここまでですね、弊社、ベターオプションの土曜セミナーの方を、お話しさせていただきました。ここまでお聞きいただき、ご清聴ありがとうございました。もしよろしければですね、本セミナー動画への高評価、チャンネル登録をよろしくお願いいたします。また、弊社の方ではですね、LINE、あるいは Facebook ページなども持っておりまして、で、私自身がですね、Twitter アカウントの方もやっていますので、もし可能であればですね、弊社ホームページにアクセスいただいて、こういった LINE、Facebook、Twitter などもですね、フォローもぜひよろしくお願いいたします。本日はどうもありがとうございました。